やばい匂いがする先生。わ。こんないつ来るかわからん予測しながら乗るのは走っとるのやだ。ほっぺたの肉パンだよ。カーブミラー見ても映っとらんかったらどうしようとか思うじゃん。発進できる気がしない。止まったわ。なんかたまにさ、アクセルが回らんくなる時ある。この間みたいにさ。だからなんであんなことになっちゃうの？これこんなところでこれローンなっとんの？わからんな。ローンになってないもん。わからん。ニュートラルになった。なぜか。なんでだろう。これ JR。怖っ。
るほどね。いるんですよ。できる気がしない。あ、わかった。スタンドでした。スタンド払ってるね。道がね、そう。あ、またやっちゃった。こういう時になんかやっちゃうの。